長崎県五島列島の島々を歩いています。今回は上五島の中通島とその周辺の島々です。まずは西の端に位置する日之島、若松島からのスタートです。上五島にやってきました。ここはですね、上五島の南西端にあたる日之島です。道路がここまで来て途絶えています。日之島の集落。本当に水がきれいだから船が水の上に浮いてるのがわかりますよ。この日之島はですね、室町時代は朝鮮貿易の根拠地でして、で江戸時代は漁業の基地として栄えたそうです。海岸線の石垣が残ってます。家の前に船をこうつけられるようになってたんですかね。家なんか古い。で、こういう形で石垣が積まれていて階段があって、この辺りに船をつけられるようになったんですよ。で、階段の見るとね、階段が水中までこうありますよね。で、干満の差があるので、それに対応するためだと思います。では、ここから古い道入っていきましょう。集落の真ん中を走っている海岸線に沿った一川内側の道。これがもともとの集落のメインストリート。もう大きな石垣が出てきました。これは学校の跡かな。そんな気がしますね。何年前ぐらいまであった？15年前まで。あ、そうですか。はい、10年前かな。はいはい。あ、そうなんだ。じゃあ、割と最近まであったんですね。はい、そこに釜とかも全部あ、そうなんですか。じゃあ、その小学校の建物を利用して、そうです。宿泊施設してたんですね。あ、そうなんですね。日之島神社。この脇にある、この水場。これね、山の上にある井戸から水が流れてきて、共同で使う場所だそうです。入ってきます。石垣ですね。ちゃんと加工した石垣だ。ここは野積みかな。若松島です。ここに見えているフェリーはですね、福江、鳴門、若松、この3つの島を結んでいるフェリー。車を利用している人はこのフェリーをよく使うのでしょう。車でなければジェットホイールで長崎、福江、奈良ってこう三角形にジェットホイール運航しています。若松島に中通島から橋ができたのが平成3年、もう30年ぐらい前ですね。それまではこの町が若松島の玄関口ということで旅館があったりして、非常に栄えた町場だったんですけど、橋が渡ってからですね、廃れる一方だそうです。わざわざここに泊まらないで奈良尾とか有川とか大方とかあっちの方に
変わるんでしょうね。この若松の町を歩いてみましょう。これ町のスーパーマーケット A コープ、これが古い道ですかね。旧海岸線なんでしょうね。このように看板建築もあるんでお店だったんでしょうね。これは古そうな家だな。石垣も残ってるわ。暴力追放の店って書いてあるから、これはね、かつて居酒屋です。スナック。福江の武家屋敷町っていうところまで行きませんけど、そんな感じありますよね。ここは洋風。洋風となると薬局と思ったら西村医院ってお医者さんだ。そっかそっか、これ医者さんとこの薬局も西村薬局だから同じなんだ。この石垣はね、机で見たように大きな石を積んだ上に小さな石を積んで、で角のところにね、この半円形の石で押さえてますよね。格式のある家ですよ。でこの辺りは旅館街か。旅館前川荘、割烹料理、ここはね、橋口旅館って言ってね、泊まりました昨晩。その隣も清水荘という旅館、ここにゲートがありますからね。商店街の入り口、あるいは夜の飲食店街の入り口だったりしたんですかね。上五島最大となる中通島の東側へ移動し、太田号、頭ヶ島、赤尾号を訪ねます。中通島中東部にある太田号です。中通島ですね、東海岸ってあまり集落が見られないんですけど、ここだけポツンとあるんですね。有川の町から一本だけ県道がありまして、それを延々走ってくるとこの太田号に来るんですが、両側がこのように断崖絶壁に囲まれてまして、海岸沿いに道はありません。護岸が石畳になっていて、斜めに積み上げられてるんですけど、敷かれてるんですけどね、真ん中あたりまで濡れてますからね。満潮になるとあの辺りまで水が来るのかな。では集落を歩いていきたいと思いますけれども、一回来たことあるんですけどね、ポツンとある集落にしてはね、まとまっていまして、結構大きな家、立派な家が見られましたよ。この辺の石垣が海岸沿いの防潮、防風、そういう役割なんでしょうね。平らな土地が広がってるんですね。真ん中にこの川がありまして、この川沿いに割と家並みがあったというふうに記憶しています。五島列島でもやっぱり北の方、このまた北に平戸諸島の小値賀島っていうのがありますけど、そこの小値賀の町並みになんとなく似てますよね。
あ、古い建物多いな。多く残ってるな。あ、いいですねこれ。この景観は素晴らしい。五島列島って景色がものすごくいいんだけど、街並み的にはねそんなに目を引くものがなかったりするんですが、ここはいいね。板壁の家が残ってるからいいんだな。ほら、まあ矛盾が多いけども、でもねいっぱい残ってるよこれ。ほら、この赤いのは何でしょうか。唐辛子か。にわか雨です。そうそう、ここなんかいいんだよね。これさっき向こうから見えた家だ。太田小学校、ありがとう太田小学校、開校明治8年11月、閉校平成23年3月、閉校してから10年ぐらい経ってんだな。お、来た。音が、はい、演歌が流れてきました。来ました移動販売車です。おなじみ移動販売車です。こっちではですね、必ずスコールが売ってます。結構売り切れてます。人気があるのかな。この石はどこで取れる石なんでしたっけ。その島ですね。あの島。あれはドクロ島ですかね。ドクロ島って繋がってないですね、あれね。繋がってないです繋がってないですね。あそこの島から取れた島。こっちに移行したそうです。あ、そうなんですか。これをまず実験的に作って。そうですそうです。これが窓の跡なのかな。後で塞いだのか、デザイン上入れてるのかな。これは昭和の建物だとおっしゃってましたね。おう。で、芋窯。さつまいもを貯蔵するために家屋の床下に掘られた穴。カトリック墓地。
あそこが採石場。赤尾号です。ここは海岸線に石垣がねずっと残ってるんです。頭ヶ島に使われていた石と同じような感じですよね。これあれだな、一方向にこう剥がれるような石質ですね。これが小屋ですかね。ああ、これ珍しい板状の石をね壁に使ってる。おお、5センチぐらいあるのかな。お、なるほど。これ見てください。壁にね石が全部使われてんのこれ。この中は石ですよこれ。その外にねこれ外にね今時の材料が貼ってあるけど、下はね板状の石。この家もそうだ。この石は新しいけど、あ、みんなそうじゃん。これも石だ。あ、ここもそうだ。ちゃんとね説明板がありました。崎浦の後藤石集落経過。越板石っていうんだね。昔は床下に芋を貯蔵していたので、その温湿度管理の意味、それから動物とか風雨の侵入防止、外壁の腐食防止、そういった目的で石が使われたんだと考えられている。この神社も石三昧ですよ。ほら、ふんだんに石が使われてます。Let me tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time. You gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear you say, put it all straight before this night turns into day, and then I'm on my way. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please. You know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown. Your words echoing in every
single bone. Underwater, so far out at sea, there's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way. Yes, I'm on my way. This pain is not of the ordinary. Every time that I breathe, I can feel your worry. So I have to take my love and write a different story. I'm on my way. Yes, I'm on my way. I'm on my way.